いよいよ第8話になりました。ということはこの辺りでそろそろ。え、もしかして先輩、その浴衣姿は。みんなで温泉に行きますよ。悠久万歳。テレビアニメうちの会社の小さい先輩の話、次回良い子は寝る時間ですよ。タイトルからして刺激が強すぎます。